20日間くれ。なんだろうね。もう11月釣れとんのにな。うん。11月はな、1匹とか2匹とかな、ちょこちょこあえてみんなが合わせたらな、10匹とか15匹とか。もう12月になってな、ほんま。じゃあこの前ちょうどいい時帰ってきたんだ俺。そうね。そう、もうこれからひょっとしたら運が良かったら、なあ。でサゴシとネイゴとこっちで40匹ぐらい釣ったもんね。去年な、よく釣ったもんな。去年は楽しかったよ。ヒラメ4キロ1匹な。もうあの時合わせればもう100匹ぐらいいってるよね。11月で40匹ぐらいだ。そこに群れがいますよね。そうしかな。生後だね。うん。よいしょ。こっちとヒラメは。でもこれでもサゴシ釣れるからね。全部狙う。サゴシは跳ねたら言うから。どこ跳ねたいって。これぐらいもな。10時前が満潮ちゃうわけ。そう、そんぐらい。最後入っとるかな。どこまで跳ねた。逆はおると思う、ここら。やっぱピシャピシャはね、朝もしてたの。ピシャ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 。サゴシがな、ほんま12月になってからピタッと止まったもんな。もう群れが全然違うとこ行ってんのかな。沖は釣れとんねん。沖は釣れてんだ。じゃあ接岸しないんだ。沖はな、最高で4キロとか3キロとかな。で、この間網に2キロかそこらのやつが50匹かかったんです。船で。一回さらって。そう、1回で。いるね。これボラか。ボラじゃないかな。もう動かないもん。白いの？黒い。もうそこいっぱい。ボラ光るで？なんやろうね。ちょっと待って。食わない。あれってやろ？ニベ言うてなあ、ニベかもしれんな。
キラキラ光ったらボラやで。光らないね。動かない。でもボラがのんびりしてんじゃないかな。たまにキラって言うよね。いっぱいいるでしょ。うわおる。ーいますねいっぱい。こっち。ここおるて。なんか生後に見えなくもないけど。これさっきすぐここで相手見な。ちょっとしたら。いやもうまんまそこでいるよね。おる。いるけど食わない。食わない。あ、上がってきた。はい。明けましておめでとうございます。よし。いやすごい景色が綺麗なんですよ。綺麗な。釣りしないと釣れないよ。いやけど石が持ってきてないから。あ、エギスが持ってきてないんだ。バック音は違ってこっちじゃなかったんですよ。これあいつと倒したら切られるもんな。ワイヤーないから。でも上手にかければ切られない。これ何号？ 2号だったんです。ピーチやろ。はい。ピーチやろ。普通の。あ、これあれですよ。グラスファイバー。うわ、これ太いの。グラスファイバー、ソードカーブ。太いの。強い強い。ワーム追ってるワーム追ってる。なんだろう。今追ってきた。追ってきた。黒いのが3匹くらい。生後かな。なんで食わんだろう。ワームならあげるよ。ジグヘッドと。いいですか？好きなの持ってって。こんなんしかないけど。テキサス。すげえ、かわいい。もう仕掛けてるやつの方が楽です。それ今使う。よかったんですか？今から使う。じゃあジグヘッドと持ってって。じゃあこいつでいいですか？ありがとうございます。寒い。寒いこれは。こちとヒラメとサゴシと全部狙う。よいしょ。これでもサゴシ釣れると思うんだよね。それで。絶対釣れるこれ。ただ軸より飛ばないからさ。そうやな。飛ばんもんな。聞いたらもう10組目持ってきたけど。それもな、
雨が本格的に降り出したから帰ったけどな。その後、漁業組合持ってった。なんだ。あ、外した。外れた。外した。ゴミかな。なんだろう。いや、ゴミとちゃうわ。こっちちゃうけ。こっち。噛んでない？尻尾が取れた。あ、ほら、こっちや。ちゃうけ。尻尾食われた。こっちや。楽しみやんけ。ほら、入れぐやで、字が来たで。ちょっと尻尾ないけど、もう一回やってみよう。山口さん、湧いた。あ、失敗した。消えた。そこ、湧いた今。多分探し。ワームじゃ届かんな。あれ？今一瞬ね、そこバシャって。成功かな。飛んでた、バシャ。あ、鳥も来てる。そう、持ち帰るか。あっちの方がいいや。よいしょ。もう、そら、一瞬やからな。誰が来るかな。当たるかな。定番みたいな。あれでは、今年家の裏に。何？ほら。あ、あれまでは若杉がまだおったもんな。よいしょ。全国で3カ所ぐらいしか放流しないと思いますわ。なんか密放流が多いんですよね。薩摩湖ですと例えばあっちこっち放流した鹿児島県のさ。何も来ないんですよね。一匹でも釣りたいなぁ。鳥。追いかけても来ないし、カモか。一回帰ってこんな。うん。待っとるよ。ね。あと10分。一瞬湧いたんだけどな、何だったんだろうな。英語か佐護市かどっちかやな。
どんな跳ね方がどんな。まあね、サゴシみたいに細長いのは飛ばなかった。でも、まあ、生後みたいなのがもうピシャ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 やしたから、でもうちっちゃくその辺ざわついてたから、ざわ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 って。成功かな。へえ。そうそうなあ。お、生後用が来たよ、ほら。生後用。どこ？生後用の。おお、ジャコちゃん。あ、ほんまや。ジャコ入ってきたな。ジャコちゃん。ジャコちゃん。ああいうのを生後が食したのかもしれない。いや、ブリじゃない。これサゴシだと。うん。やばい、ブリかこれ。やばいな。無理やな。やばい。伸ばしていいですか？あ、トラックが全部出ていいよ。ちょっと緩めたら、柔らしたらいい。出すだけ出したらいいや。ちょっとある程度。柔らかな沖で。おお、これブリかな。かな。あ、ブリっぽいねこれ。おお、めでたい。ちょっとこの柔らかな感じ沖で。頑張っと。やばい、もうラインがない、やばいやばい、ラインがない。あ、消えた。あら。無理やな。もうライン150、じゃあ200持ってかれた。うわー、もったいない。うわ、左手パンパン。いや、痛い。筋肉痛。こっちのサイラーがちょっとねえ。でもちっちゃいジグだったから、そっちはねちょっと大きかったんだよな。あ、いや、そしてもうタイムリミットだ。一回帰るわ。あ、残念。俺もライン買わんとこれダメや。ライン高いですよね、Pライン。大人だからさ。マニーが違いますね。今の中学生の方が金持ってるよ、俺より。